アローハアローハ国へ海平をならにさかいフラタジオさかい国へです。娘のりかこです。今日もよろしくお願いします。もうすでに10名様お待ちいただきましてあます。りがとうございます。す。ちゃんと聞こえてる方がコメント欄で教教えてください。どうでしょうか。どう聞こえてますか？もうすでに誕生日しよう国井先生です。ありがとうございます。よかったら国井先生お誕生日おめでとうみたいなコメントいっぱいお待ちしています。一緒に盛り上げてください。ワンちゃん CM か何か入っちゃってるかな？そうだね。久しぶりのあれなので。あ、ちっちゃん、アアロハロハお元気になられて本当に良かったです。健やかに素敵な年になりますように。ありがとうございます。たくさんありがとうございます。あ、ちつるちゃん。しょうやまさん、たくさんのバラをありがとう。今スタジオにあるわ。しょうちゃんいっぱいバラありがとう。本当に喜んでる。みんながね、みんなに1本ずつ明日から渡しますね。わあ、もう20名だ。すごい。ありがとうございます。さて、今年私は何歳になったでしょうか？まあ皆さん考えている間に。ありがとうあめちゃん、あありがとう。ありがとう。その前に。58。みんな予想が始まりました。58。そりゃね、これ見てくださる方が知らんわけないかもしれんね。拍手ありがとう。そうです。絵文字を送ろうとして字になっちゃったかなっていう感じですが。私、今年58歳になりました。ありがとうございます。ということで、皆さんと一緒に乾杯して。そうですね。本日のお酒からいきましょうか。もう長いことぶりだからさ。本当に、まあね。なんかね、もうなんかいろいろお見せしたいけど。でもこっちとか。今日はいっぱいもらいました。これ。さあ、まずは。本日は、もえしゃん。そして、もうね、完全に酒飲みバレがすごくてですね。本当。ありがとうございます。これもですね。なんかもらいました。なんかもらいましたってか。なんか、そしてメインのスタジオ生からは何これ、最近国でハマって。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。最近サウナに行き出したので、サウナハットとサウナマットをもらいました。そして、なぜか私もリカコちゃんもおこぼれでもらってる。おかしいやろ。なんで私の誕生日やのにリカコちゃんまでも。そしてなぜか私、カエ先生のカエル色でさ、リカコちゃんはこっちの色がオレンジがいいなと思ったけど。なぜかそんなこと言って、あれになりました。じゃあ、今日は、いっぱいお酒いただいたんだけど、ちょっと病み上がりなので、ちっちゃめのお酒で。そうなんです。なんでほろ酔いライブがなかったかもまた後でご説明します。いろいろありました。この2ヶ月、本当に。先にいいですか？すいません。じゃあ。はい。じゃあ、国先生。はい。ちょっと上目で。はい。58ですね。本当に何これ。ショット。そのちゃんありがとう。32名さんお待ちいただきましてありがとうございます。皆さんのお酒は何でしょうか？皆さん、金曜日の夜楽しんでますか？ということで、久しぶりに9月15日、私の58歳のお誕生日です。ありがとうございます。乾杯。しみる。久しぶりお酒。久しぶりのビールで乾杯やって。ありがとう、しょうちゃん。ありがとう。しょうちゃんのバラ見せてあげたいぐらい、もうすごい大きいバラで、58本のバラがスタジオにいい香りが漂っています。ありがとうね。ありがとう。皆さんいっぱい
新めぐさん、昨日会えてよかったです。ありがとうございます。多分そうなのね。立原さんも昨日会えたんですね。昨日新めぐさん会えたの初めて。ありがとうございます。立原さんもありがとう。みどりさんもありがとうございます。今日これは甲斐先生が作ってくれた毛糸のレイです。そう、私はいつも脳みそみたい脳みそみたい。でもなんかずっしりと重くて、愛を感じています。ゆずっこさん、ほどよいらしぶらく。最近までインスタの更新も心配してた。ありがとうございます。ありがとうございます。今から長い物語があります。私、本当に。3ヶ月分ありますからね。3ヶ月分あります。本当に。もうなんか泣きそうだ。これは、木曜日の、エンジョイさんのクラスの夜のクラスの方が、みんなで集まってこう紙でねチクチク塗って作ってくれた。細かいのすっごいこんなの作れるんだと思ってありがとうございます。なんでもって木曜エンジョイさんからは、そう木曜エンジョイさんからはさすごい大物ですよ。これどうやって飲むっていう酒だる角だるって言うんだって。角だる。お祝いのすごいよね。このなんか黒龍らしいので、還暦にはこれを超えなきゃいけないんですよ。皆さんどうしましょう。案があったら教えてください。今日はちょっと開けるのもったいないから、ちょっと次にしようかねって言ってるの。みんなで集まる時とかにまたね飲めるといいね。すみさんありがとう。すみさんありがとう。この他にもいっぱいいただきましたけれども。いっぱいいただきましたけれども、本当になんか。何があったかと言いますと、まず発表会が終わって15周年の保育が終わりましてね。そしてなんか背中に違和感、なんかムチ打ちになったかもしれん。それを押しながらもうなんかいろんなところ飛び回ってたのね。ですね。鳥取行ったりとか、なんかいろいろやって名古屋に行ったりとか。いろいろ毎週なんか週末動いて歩いてた。なんか私も申し訳なかったなと思うのが、その保育終わりになんかコトンと休む間もなくいっぱい動いたんですよね。そう。そしたらなんと歩けなくなってしまって突然歩けなくなって名古屋で歩けなくなって、もうなんか白鷺にやっとの思いで乗って帰ってきて、そのまま整形外科に直行しましてね。そしたらなんとひどい座骨神経痛で背中のムチ打ちからくる座骨神経痛に色から来て、全く2週間ぐらい2,3週間ペットの上から動けない状態になってしまいました。今までそんなことね本当にないんですよ、国枝先生って。体が強くて強いんですけど、これでなんかもう一瞬何が起こったのかわからない、もう痛みともう念がおトイレ行くのに10分おトイレの蓋が開けれない、でもおむつはできないもうそんな状態でなんかもう約2ヶ月3ヶ月だったね。ようやく今普通の日常生活がなんとなくできるようになってきた感じです。そうだから飲んでる場合でもなかったというか、割と座ってもいられなかったような状態で、その間、アシスタントとリカ子に全部丸投げして私はただひたすらもう身動き取れず天井を向いて寝てた感じです。もうびっくりしましたね。笑いごっちゃないかった本当に。今だから喋れるけど、今までそんな痛みで寝込んだり骨一本折ったこともなかったから、なんか本当にちょっとびっくりした。いっぱいおめでとうメッセージと届いてますね。よしちゃん。よしちゃん。先生おめでとうございます。昨日先生が夢に出てきたら今日なんか昨日出てきた人多いよね。多い。昨日むっちゃみんなが先生が夢に出てきたっていう人がいるの。はい。いっぱいいてびっくり。
うちのお姉ちゃんも夢に出てきた。もう一人夢に出てきたって言ってくれて、なんとみんなに愛されてるこの誕生日と思いました。ありがとうございます。よし、桜井また翔ちゃん。あーやった先生の誕生日ありがとうございます。翔ちゃんごめんね。今度ね、福井来てくれるって言ってたのに、ちょっと都合が合わなくてごめんなさい。もう絶対でも来てね、都合開けれる時に来てくれると、なんかさ、せっかく来てくれたのにレッスンだけっていうのも申し訳ないなと思って、来たゆっく時り飲みたい。ゆっくり飲みたいし、ゆっくり福井の美味しいもん食べてもらいたいので、カニの季節になったらおいでよ。ねえ。いいね。ひろいさん、お元気に回復されてよかった。ありがとうございます。森永本当に。さんもお誕生日おめでとうございます。ありがとうございますこのことですようやくなんとなく嬉しい報告ができるようになって、よかったなちょっと飲めるようにもなりっていう感じです。いっぱいいただきましたね、お酒も。お酒もすごい寝込んでる間でもないけど、いっぱいいただいたのがどんどん溜まっていく。3ヶ月飲まれんかったらどんどん溜まっていくんだわ。ありがたいですね。ありがたい私ね。のお誕生日にもらった感謝ボトルもありますので。ああ、そうだまた飲ねみ。たいです私本当ね、みんなで楽しく飲めるといいなと思います。皆さんなんか飲んでますか？なんかね、今度私たち昼前もうようやく回復したので昼前高原の方に行くんですけど、23日22から24ですね。 23、24が昼前高原のアロハジャンボリーっていうイベントがあるので、そちらの方で踊らせてもらうんですよね。私たちは23日の土曜日の1時50分から20分のステージになります。で、その23日はリカコちゃんがハワイ語のワークショップをさせていただいて、そうなんです。よろしくお願いします。ワークショップをさせていただいて、初めてのハワイ語での、公の場での教え方ですね。で、翌日はオープニングちゃんとオリカコがさせていただくことになったので、またよかったら皆さんいただいて本当にありがとうございます。はい。それに伴いまして、ちょっと重大報告って一応サムネに書いたので、一応ね、言わせてもらいますと、9月の、あと10月スタートなんですけど、リカコの本気のハワイ語オンライン講座っていうのを始めようと思います。2年間ずっと悩みに悩んで練り込んだプログラムなので、なんかハワイ大学の1年生のハワイ大学ひろこの1年での学ぶ内容を5ヶ月にギュッと凝縮してお伝えするような感じになります。ちょっとプロ仕様なのでね、少し値段はかかるんですけど、多分でもハワイに行って習うよりは全然お安いですので、もしよかったらご興味のある方はぜひ。無料体験会が9月の27日の水曜日、その時間帯が朝の8時半です。8時半から9時半っていうのがこの10月からのクラスの時間にもなるので、時間的にご都合がよろしい方はぜひ無料体験会にお申し込みください。お申し込み方法はまだ書いてないですけど、概要欄かどっかに入れておきます。ゆきちゃんありがとう。先生お誕生日おめでとうございます。元気な姿が見れて嬉しいです。元気です。ありがとうございます。ゆずこさん、歩けなくなるほどの座骨神経大変でしたね。で、普通の生活ができるようになっても無理されないようにありがとうございます。なんかね、泳いでます。最近もうこれは自分で直すしかないなと思って、泳ぐことに、前はずっと泳いでたんですけど、もう一回免疫から作り直そうと思って泳ぎ出したんですよね。で、最初が、500ぐらいノンストップで泳ぐんです。500ぐらい。普通でも無理ですよ。昔はもっと泳げてたので500ぐらい、それが800になって、昨日、おとといは1キロ、ノンストップで泳げるようになって、30分で1キロノンストップで泳げるようになったので、よかったなと思って。必死に泳いで50とか。
でも泳げるんだけどカホロがうまくまだできない。そう、不思議よね、そ不思こが。議。なんかそ前との後ろのステップはバッチそうリだけど。前に出たり後ろに出たりのステップはできるのに、なぜか横に揺れるカホロだけがうまくできないんですよね。なんかもう踊らんでもいいよって言ってるんかなと思って。そんなことはないと思いますで、なんか踊れんのに踊ってます。そう踊れんのになんとなくで、それを経験したら涙が出てくるけど、ああ踊れるっていいことなんだなーって、ちょっと一曲踊ってなんかもうすごい足がお尻やら痛くって、でも一曲踊れた時に、ああなんて踊れるって素晴らしいだろうって本当に心から感謝したんですよね。今までそんなこと、踊れるのは当たり前、走れるのは当たり前、何でもできるのは当たり前の生活だったから、それができるようになった時のこのもう喜びっていうのはなんだろうね。なんかそれが分かっただけでも今回の3ヶ月は本当にこう良かったなっていうか、感謝する出来事だったなと思うし、家族がねその間も一生懸命支えてくれて、家事も全部してくれてね。でもうちの中がどんどん荒れてくの。もうどんどん荒れてくの。もう荒れて掃除担当はやっぱり国枝先生が。もうどんどん荒れてくのがね、なんか本当に辛かった。でも見ないと思って自分は今回は休むと思って休ませてもらえてね。でちょっとずつ動けるようになって、おトイレ掃除できて、便器の裏まで磨けた時のもうこの爽快感といったらもうありがとうございますってもう本当に幸せと思っよかて。ったですありがとうございます。桜井翔ちゃん、絶対に伺いますのでよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ゆずこさん、岡山に住んでるのですが、私も病み上がりで見に行けず残念です。昼前は風が強いのらしいので、風がひかないようにしてください。病み上がりなの、お大事にしてくださいね。去年行った時も寒パーカー買ってまそうしたね。寒くって薄着で行ってパーカー買いました。向こうでアロハスタンダードさんでパーカー買ってて、で表の方だけ見て買ったら後ろにでっかいレファンが印刷されてて、あこんなんだったんだっていう感じで水に買ったの水に買って背中で見られてっていう感じだったね。めぐさん、キラキラと。ありがとうございます。私私はは24日に昼前でそう踊らせていただきます。お会いできることが叶い、ぜひお声かけください。私たちお昼過ぎぐらいまで。24日はそうですね。お昼過ぎぐらいまでいるとその日のうちに帰らないといけないっていうのもあって、お昼過ぎぐらいまでいるので、もしよかったら森永さん。はい、OK です。お声かけ。YouTube の森永ですって大丈夫です。インプットしましたのでね、お声かけいただけると嬉しいです。で、なんか、なんだろうな。何ですか？そう泳ぎ始めたっていう話です。泳ぎ始めてね、この間やった1キロ泳げたと思って、で、こう帰りがけに向こうから海先生がリライムに向かって歩いてくるから「何しに来たの？」リライムっていうのがそのよく行ってる場所です。泳いでる場所なんですけど、たら何しに来たのって言ったら、先生私と会わなかったことにしてくださいって海先生が言うから、何って言ったら、どうも私の誕生日にそのリライムの利用券をなんか買いに来てくれたらしくって、でまさかそんなところで会うと思ってなかったからで私はその前の週に実はこのサウナハットを買おうと思ってAmazon で検索していたらリカ子が横からお母さんもうちょっと待った方がいいんじゃないって言われたからあこれきっとサウナハットもらえるんやってちょっとバレた。そしてバレてる。そしてその次の日海先生と会ってリライムの券ももらえるんやってもう分かってしまって、私もらったらどうやって驚いてあげようと思ってすっごい悩んで、もう分かっちゃってるから何もらえるか分かってるからどうやって悩もうと悩んだんだけど、面白いですよね。今日なんか隠しがサプライズができないっていうか、ちょっとびっくりした。国先生にサプライズが一番難しい。
なんか分かっちゃうんですよ。なんか分かっちゃうっていうか、そうバレる知らせがことが多いんだよね。そうなんか偶然にあったりとか、あれって気がついたりとか。そうみんながそわそわしてるのがすぐ分かっちゃうから。そうそう。だからすぐ分かっちゃうから、私サプライズ本当に難しいと思います。多分サプライズ本気で受けちゃうと、うんもう心臓ってなってるので、先に見せてくれるんやろうなとは思いますけそう思います。どね。私、ってなるのでね。そう保育の当日とかサプライズしないでってすっごい言うんですよ。もう絶対しないでっていうの。もうどうなるかわからんから、もう本当にやめてほしいって、なんか自分の思考が止まっちゃうから、いろんなことができなくなっちゃうからね。その前日にお願いします。前日にお願いしますっていう感じ。だから今日は私の方からサプライズしてあげようと思って、ワヒネの人数分のケーキを買って、で玄関からハッピーバースデートゥーミーって言いながら、みんなハッピーバースデートゥーミー、ハッピーバースデーディア私って言ってケーキを持ってケーキを持って入っていって、みんながってなるっていうもうそのプレゼント渡すのもいろいろねちゃんとして上がった後にこういう感じでクラッカーを鳴らしやろうとかって言ってたけど、もう今しましょうって言ってせーのバーンってそうでね、プレゼントにあれもあったの、ぶどうそう、シャインマスカットもプレゼントの中にあったのに、私今日偶然シャインマスカット、昨日ふるさと納税でシャインマスカット2房もらって、今日はね、岡山の方からシャインマスカットいただいて、だからみんなに食べさせてあげようと思って、シャインマスカットも洗って持ってったら、もうなんかシャインマスカットがまたプレゼントやったっていう、なんとも言えん、このシンクロニシティがもう。いかない国枝先生誕生日サプライズでした。もうね、海先生は国枝先生のサプライズに参加しない方の方がいいかもしれないっていう。海先生はとにかく私に隠し事ができないっていうか、なんか黙って買いに行ったりとか、なんかそういうことすると絶対バレるんだよね。だからなんか会うのそこに会っちゃうっていうか不思議だなと思うんだけど、何してるのっていう感じになっちゃうから、っていう感じで。国枝先生に対してはね、もう本当になんかサプライズがうまくいかないのでね。でも幸せだね。そんなにこう引き合う仲なんだろうなと思って。声が深すぎて本当にもうどこ行っても会っちゃうから、バレる確率も高いっていう。そうだね。だからすごいなと思って、そういう人って一緒の間に本当に巡り合えるのは旦那さんとかそういう深い関係の人しかいないよね。だからいいなと思って感謝しました。で、海先生に GPS ついてるからですね。そう、びっくりしちゃうよね。GPS ついてなくても引き合っちゃうんですよね。せっかくだからこれ開けてみる？いい本当です。どうやってやるんかなと思って。角だるは難しい。そうか、じゃあ今度角だるを飲んでるところを動画に撮って皆さんにあれしますね。シェアします。それからヒルゼン高原がしばらく楽しみだね。そうですね。来週行くのでね。で、このほろ酔いライブは復活したので、毎月どこかの金曜日のタイミングで、大概2週目の金曜日なんですけど、でさせていただこうと思います。またこんな変なおしゃべり会ですけど、見てやってもいいよっていう方はぜひ一緒に飲むのに流してもいいかなって思ったら、でどんどんコメント書いていただいて、すごいですね。もうでも今日なんか久しぶりでなんかちょっと涙出てくるね。58歳まだまだ頑張ろうって思えるし、ちょっとこの踊れなかった3ヶ月を思うと今はなんか奇跡的に、このまま私ね踊れなくなるのかなとかってなんかちょっと覚悟もしちゃったから、
だからちょっと辛い3ヶ月でしたね。でもなんかちょっと動けるようになって、杖がついてる。ついて。でみんな生徒さんに誰よりも早く私が杖をついて歩き出したって言ってもうなんかクップナさんのクラスとか行って、もう誰よりも早く私杖ついてしまったわって言いながらちょっと冗談紛れにね、なんかそういう風にやって、なんか体の不自由な方ってこうなんだろうなとか、なんかいろんなことをこうやって杖つきながらでも来れる状態にねなるようにスタジオを盛り上げていかなあかんなとか、なんかいろんなことをちょっと考えさせてもらえるいい時間だったなっていうふうに思います。すごい一瞬だったなと思います。本当6月の保育終わってから今までがなんか目まぐるしすぎて。そうか、ごめんね、迷惑かけて。いや全然大丈夫です。私むっちゃ長かった。長かったですか？もうでも記憶があんまりない。天井向いてずっとなんかいろんなことをなんか夢見てるような、夢見てるような、なんだろうな。どう言ってんだろう。なんか考え事ずっと頭の中で思考が止まらなくて、本読んだり、もうネットフリックスは見尽くしたし、もうやることないなっていうぐらい、こんなにマグロと言われた私がじっとしてることってなかったなって思います。初めてだったなって思います、ね。初めての静っていう字を体験、静かっていう静動の静っていう字を体験したなっていう感じだった。ずっと動き続けてましたもんね。ほろ酔いライブ楽しみにしてるので、再開嬉しいです。お酒は飲めないのでソフトドリンクで参加します。十分です。ありがとうございます。お酒は飲まない方がいいです。お酒は飲まない方がいいです。痩せましたもん、やっぱりこの3ヶ月。そうだよね。飲まなかったらすごい体が健康的になったよね。なんか痛いけど内臓は元気になった。なんか食べ物もクリーニングをしてたかもしれないですね。お野菜中心にしたりとか、なるべく体にいいものを食べて。今つるむらさきとかもそこに置いてあります。ちょっとポテチ食べちゃった。そんな野菜とかって言ったら、まあいただきました。ありがとうございます。本日のおつまみ。ポテトチップスガーリックポテトクリスピーガーリックソルト味。こんな見たことない私。本当。高橋コンセルありがとうございます。かえ先生帰ってきました。かえ先生バレバレです。かえ先生も参加してもらえばよかったな。こういう感じ。何ガーリックソルト味。最高じゃないですか。めっちゃ美味しい。うわー。おすすめです。これどこで売ってるの？カルビーだね。この会社でしょ。カルビー会社。カルビー会社。カルビーはママの味やん。いや、ミルキーだと思います。完全な嘘ですね。私今マジ間違えた。初めて見たよ。そんな間違え。もうウケる。じゃあカルビーのポテトチップスかですね。すみませんでした。カルビーはママの味らしいです。さあ、かい先生、思いの丈をいっぱい教えてください。ミルキー今マジ真剣に間違った。よくあります、こういうこと。いつもはカットされてるだけで。そうだよね。そう。これが私で。やっと本調子に戻ってきたわ、ほら。いい感じや。ちょっとお酒も回り。なんか本当にでも感謝したね。そうでさ、私なんかちょっといつもね、このブレスレットを作ってもらっているサバエにね、月読みさんっていう
素で間違えてましたね。剛ちゃんそう。もうね、よくお知りになられてると思いますけど、本当に突拍子がないの、間違い方が。聞いたことないもん。もう天の弱が読めなくて天の邪気って言ってね、もう家族中にお笑いされたことあって、もうざまいんやけど、まあ、可愛い国枝先生のメモはできてます。そういうことがあるたびに。で戻します。このブレスレットを作ってもらってる先生に時々この紐を変えてもらうのにメンテナンスに行くんですけど、この間行ったらね、先生今年大災難の年です。何十年かに一度の大災難の年で、半年ぐらいはいろいろあるって言われちゃって、ちょうどもう3ヶ月4ヶ月終わったぐらいだったから、あ、これで抜けてくんだと思ってちょっと楽になった。それ座骨神経痛のそれってなんか癌だったんです経ね。営者の方は本当に仕事ができなくなる人が多いって言われちゃって、動けないとか、だからその通りだと思って、本当に多いんだって。なんかその先生不思議なんだけど、なんか見えるんやろね、そういうこと。なんか怖い話していい？なんかその先生がね、なんかお友達、まあそれは噂だから、その先生聞いたことはないんだけど、なんかお友達と2人でお友達と2人、女の子2人がこのブレスを作りにね行ったんだけど、1人の子は作ってもらえたんだけど、もう1人の子は私の力を持って今のあなたにブレスレットね作ってあげれる力がないって言われたんだって。で作ってもらえなかったらしいの、その子。そしたらその子1週間後に亡くなっちゃったんだって、交通事故で。だから私このブレス作ってもらえるためにホッとする。ありがといやでもなんかですよね。あるんだと思う、そういうなんか不思議なパワーを持った人っていうか、なんか国枝先生もですけどね。そうかな、もうそこまでの力はわからないかな。そういうのは見えない、わかんないけど、見えても大丈夫な人が言えないんやろね、そういうことって。だからやっぱりそういう人を助ける力とかがある人がそういうことができるんだろうなって、なんか急にそんな話を込まれるんですよ。わかんないでしょ。でもすごいね。今日リカ子ちゃんもね、作り変えてもらって、もう一個違うのがあるんですけど、そのハワイ語講座に向けてちょっと頑張れるやつくださいって言ったら、ちょっと明るい目の明るい初めての色な感じで、私もね、明るい太陽の石のやつもあるんだけど、先生はしばらくこれつけてくださいって言われた。もうなんか太陽じゃないやつをつけてくださいって今頑張ったらあかん時って言われちゃってなるほどなと思って、やっぱりこういう体がある時期がありますよね。だからそういう時期なんだなと思って、だからほろ酔いライブもちょっと我慢させてもらったけど、休ませてもらえた分ちょっといろんなこと頭もすっきりできたし、なんか家族のことも思いやられたし、主人もすごく家事を手伝ってくれるようになったし、リカ子もなんかそれなりに手伝ってくれるようになったし、それなりにね、その十分ではないけど、それなりに作ってもできるようにではないらしいです。してくれたから、やっぱ家族にとっていい時間だったなと思って。そうですね。で、主人が私にね言う言葉が、なんかお前がこうお前が動けんと面白ない。なんかお前が動けんと俺面白ないって。なんか面白くないってなんかそうやって言って、早く元気になれって言ってくれたから、ありがたいなと思って。でも日々良くなってますって怒ってた。そうだよ。そうやだってさ、お前だからさ、朝やっと犬の散歩とか行けるようになった私に向かって主人がさ、まだびっこ引いてるって言うやんが。まだびっこ引いてる。まだびっこ引いてるわって言うから、今お散歩に来れた私を褒めてほしい。お散歩に来れた私を褒めてほしいって言って、もうできてないことを言わないでくれって言って怒って喧嘩になって。そう、お父さんでそれをね、元気な家庭にしてもきっと頑張ってほしいっていうのもあったのかもしれんけど、でもないに目を向けると辛いって言って、できてないとかできないとか、やれてないとか
ビッコ引いてるとか、なんかそういうこと言われると、本当もうプチって。久々にしてましたね。喧嘩してたね。もうなんかお互いに余裕がないから、そういう時って、うんもう日々毎日その日を生きるのに真剣になったよね。でも本当に今を生きた。うん痛みと戦ってる自分が今この瞬間、今痛い、今っていう、今トイレ行きたいけどまた10分かかってどうしようって、なんか他のことに思考が全くいかないっていうか、まあね、寝てるとちょっと行っちゃう時がありましたけど、ね、ぐーっとこう引き戻されて、もう今の私、今のこの肉体にっていう感じで、こうなんかもう引き戻される瞬間が面白かった。なんか7、8月の記憶がちょっと薄いですね、私は。やっぱり。でもね、不思議瞬間で生きてたから。なんか不思議と落ち込まんかったんよ。そうですよ、お父さんのその一言にはブチ切れたけど、そう、お父さんに対してはすごいね。ブチ切れたけど、でも、なんて言うんだろう。これもうなるようにしかならんなと思って、こんなことで泣いてたってしょうがないし、先がどうなるって考えたってしょうがないし、踊れなくても口だけは動けばいいしとか、なんかいろんなことをもう開き直って、なんかなるようになるわと思って。なんかすごかった。落ち込まん私は今までの自分やったら絶対なんかその3ヶ月動けないとかってあんまりなかったから、落ち込んでも仕方ないなぐらいのことが毎回起こってたなって思うんですけど、それがなかったのがすごいなって思うし、ありがとう。いやでもなんかその大災難の年みたいなこと言われたのを聞いてから、そりゃそうだわって思ったのが、その坐骨神経痛がすごい良くなってから、なんかもう動けるかもってなった瞬間に風邪ひいたりとか、また振り出しに戻るみたいな。そうビキってなる瞬間があるとかって言って、なんかちょっとこう引き戻されるみたいな。これで良くなって、また良くなる。また良くなって、引き戻されて、なんかその繰り返しやった。そうだからもうこの3ヶ月は絶対動かさんみたいな。またかと思って、まあ次は何でしょうみたいな感じだったね。どんどんもうなんかこう動揺しなくなっていくクリー先生がなんかすごいなみたいな。次はここかみたいな感じで。しょうがないよねみたいな。つらい熱出たわみたいな。その今まで全然そういうことがあんまりなかったから、すごいなと思って。なんか丈夫な人って病ぜわしいじゃん。病ぜわしいってわかる？なんかちょっと辛くても痛い、ちょっと怪我しても痛いって病ぜわしいんやわ、丈夫な人って。でもそれがなかったね、今回は。もう痛みと戦いますみたいな。そう。なんかすみさん動ける体に感謝って感じですね。そうなの。もう本当に手が上げれる。もう背中ムチ打ちやと手も上がらんのやで。なんかなんていうのだろう。で頭をこうやってシャンプーができん。トイレの便座が開けられん。なんやろ。あと何だろう。なんか本当になんか普通にできてることができない。でずっと階段の上り下りもできないから全部ご飯は2階に持ってきてもらって食べさせてもらってなんか寝ながらでも食べれるように、寝ながらお水飲めるように、本当にそんな状態だったから、わあすごいなって思った。もうなんか世の中の人毎日体が動けて朝すっきりと目が覚めたら本当に幸せやなって思います。で私ね一番思ったのは自分が何の躊躇もなくベッドからスッて起き上がれた時にもう本当感動した。うわっと思ってたったそれだけのことができないっていうのが本当にこんなに辛いんだなってちょっと思いましたね。りかこちゃんなかなか帰ってこないね。なんか、これを教訓にちょっと体を鍛えたりとか、なんかそうだね、家族とこう協力体制をもっと取ろうと思ったりとか、たくさんのことをちょっと思えて、
ああいう時間だったなと思います。なんで、えがくちゃん。戻ってきましたすいません、久々のお酒で。ああ、そうだね。楽楽しい。しいです。なんもう一か、本いきますか。もう一本いきますか。もうなくなったんこれ。あ、すげえ、もうない空っぽや。ですやったもうちょうどいい明日の朝は棒に振ることにしました。もうね、やっぱお酒飲んだ後はね、次の日の朝はちょっとしんどいですね。でも、それも。なんかお酒飲んだら次の日のパフォーマンスは本当に落ちる。それはわかる。でもそれを覚悟で飲んでいます。ありがとうございます。もう明日の朝はヘベレケです。はい、ありがとうございます。2本目、こちらの方になりました。なんだろう、幸せです。みんなも飲んでるのかな。みんなも飲んでるのかな何してるんだろう。すごい、50。わ、すごい。63だね。最多じゃないですか。最多じゃないの？たまにやっぱ3ヶ月のブランクってすげえな。いや、まあ毎月やるのにでもね、きっと心配してくれてたんだと思う。何があったってインスタも何もなかったから、きっとこれは国枝先生に何かあったなっていうのは皆さん察知してましたね、きっと。あ、よしえちゃん飲んでるビール。あ、やったー。もういいいいねね。飲め。もう幸せだ。飲めるのは幸せだし、いっぱい入れれるのも幸せ。今日はバラも届いたし、お茶ありがとう。バラも届いたし。すみさんはワインですって。あー、素敵。萌えちゃんもらえた。そう。萌えちゃん。すごいよね。何をこんなに。ちょっと見てるかもしれないけど、ワインは少し苦手です。萌えちゃんはよく飲んでる。萌えちゃんはロゼがよく飲む。好みはそれぞれですので。日本酒安定するね。安定する。安定する。焼酎日本酒安定するね。ビールも安定するね。なんともこれ美味しいっすね。こっちも開けてみる？それ何？これはカルビー。またカルビーがママの味らしいです。違う。ちょっと知らないよっていう方はちょっと巻き戻していただくと。ね、ちょっと国枝先生が面白い間違いしてるので見ててあげてください。大丈夫です。美味しいです。ありがとうございます。なんか可愛らしいエビせん。カッパエビせんか？カッパエビせんかいな。カッパエビせんではないと思いますけど、エビせんですね。違う？でもカルビーやで。ほら、カッパエビせん。あ、本当？ほら、カッパエビせん。せんべい？本当にせん。カッパエビせんや。なるほど。わーい。海んちゅのもしお。もじお味。もの塩って知ってる人教えてください。もじお味。海の人って海んちゅって言うもんな。海んちゅ。赤井先生、萌えちゃん、今から戻りたいって。どうぞ。赤井先生、飲みに来て。私たちは寝てるかもしれないですけど。カッパエビせんのほら、ちょっとカッパエビせんがちょっと大きくなってきた。カッパエビせんは何ですか？今のメロディーは。やめられない、止まらない。カッパエビせん。カッパエビせん。ちーちゃん、ビールです。今夜はプレモル。いいね。プレモルちょっと高級感があるよね。泡がいいよね。ゆずこさん、私は今手術後で食べ物に制限があり、今まで普通に食べれてたことに感謝してます。当たり前の生活は当たり前じゃないと体調を崩して実感しています。だって。その通り。涙出ちゃうね。涙出ちゃう。頑張れって頑張ってるんだね。頑張ってるよ。なんかでも、なんかその月読みのその先生が言ったのは、それを乗り越えると素敵なギフトが、大きいギフトがもらえるって。その大災難を乗り越えた。だから多分ゆずこさんもそれを乗り越えると次の大きいギフトがもらえる。で、そうやって人生はちょっとずつ上がっていくんやって。だからそうだろうなって思う。もうこれ乗り切ったら私
もう数十年後やから、次の大災難は。そうですね。だから命ないかもしれんし、まあいいわと思ってこの大災難ちょっと楽しんだれと思ってる。頑張ります。ありがとうございます。頑張ってます。頑張ってます。もう頑張りすぎなくていい。そのままで、もうやんわりとやり過ごしたのが勝ちだなと思った。嫌な状況の時ってそれがすごいことだに感じるけれど、ちょっと後に戻ってみると、それがきっかけで何か起こってたりとかやっぱりしますもんね。なんか分かってるね、25歳。いや、なんかすごい、大学生活とかもなんかって思う時とかがあったけど、今思うとそれがあったで今があるって思うし、やっぱ乗り越えた後に何かが見えてくるんやわ、人生って。そうみたいですね。でとかなんか絶対無駄やろって思ってたことが後々なんか巡り巡ってそれをしなきゃいけないとか、それが役に立つ時が来るみたいな不思議なことになるなって今、この時点では思いますね。こう美味しいです。ちなみに正直な感想言っていい？硬いかっぱえびせん。子供寝かしつけてるよ、これイヤホン。なんかわいい。つけてみても偉いね。なんかつがつく間はもうとにかくハグしてほしいんって。子供。1つ、2つ、3つ、4つ、5つ、6つ、7つ、8つ、9つ。つがつく間はやっぱりずっと抱っこしてほしいって言われたらとにかく抱っこしてあげるのがいいんやって。私は25つとか言います。10歳になったからもうハグしなくていいねって言ったら私は10つですって言ってたもん。10つだからまだハグしてほしいって言ってこの間ね昨日か泳いだ後お風呂に入っていたら、昔ねケーキちゃんに来てたこのおばあちゃんにケーキの子供クラスに来てたおばあちゃんとたまたまばったり会ってわーって話してたんだけど、なんかちゃんと私たちのことを覚えててくれて、で先生もう先生がその子にハグいっぱいしたからその子も今高校生なんだけどいまだに私にハグしてくるんやって。もうなんかわいい、もう先生本当にハグ大事ってその子いっぱいハグしてくれたからいまだに私にハグって言ってハグしてくるんよって言ってくれてなんかそれ聞いた時ちょっとプロってなって嬉しくって、いっぱいしてあげてくださいって、もう大きいから鬱陶しいって思うことがあるとかって言ったけどもう絶対何歳でもハグは無理やり2をつけてハグはもう本当に薬やからもう本当にハグしてあげてほしいって思った思います。そう思うかね。そう思いますね。ハグするとやっぱ幸福度が上がるのは絶対ですからね。そうなんですね。10つ。ハグ大事ですよね。たくさんしてください。してください。もう本当に大事。なんか、ずっと11つとか12つ。まだに25つって言うから。25つは大事ですね。大事です。大事です。いくつになっても、これはハワイに行ってもそうでしたからね。そうだよね。もうそれは人とがこうハグし合うっていうのはね、やっぱり一番こう安心するっていうか、安らぐっていうか、やっぱりそういう効果があるから、薬飲ますよりお母さんのハグですよ、絶対。アッシーちゃんさんは30歳になる娘にハグしてます。素晴らしい。素敵。それをなんか恥ずかしいって思うような人にはいいです。もうしょうがない。で、旦那さんともちゃんとハグしてくれる。子供の安定はもうね、両親の仲良さですからね。シングルマザーでも一生懸命お母さんが頑張ってる姿を見せるのはすごくいいこと。でもハグはいっぱいしてあげるべき。そうです。51つ。
そこに51通が来るんかい。びっくりやんな、かえ先生も。かえ先生は私に隠し事はできません。ということで。何しても本当にバレちゃうんだね。そう3つのうち2つプレゼントバレましたからね。あ、そうそう、計画してて一つだけね、リカ子がくれたものはバレなかったんだよね。ありがとうございます。でもこの角だるはちょっとびっくりした。スモダルが一番でっかかったですね。もうちょっとびっくりしたね。還暦の時何しますこれ。本当に思うよね。国先生還暦になったらもう還暦あと2年後したいですね。もうみんな全国から還暦パーティーするので集まってください。もう公になりましたね。公になったらもう還暦パーティー2年後の9月15日はちょっと15日になるかはわからないけど。9月15日になるかどうかわからないけど、福井にみんな集合です。でそして盛大に私の還暦を赤いちゃんちゃんこでお祝いしましょうっていう。で、サリー先生にもしたし、ね。そう、今日実行委員会が立ち上がったので。立ち上がった。2年間先生は一応入ってるけどバレちゃうのでね。あ、行きたいだね。ありがとう。あ、ひろいさんは木曜エンジョイ大成功。あ、そうだよね。すごい本当に。これもね、一つ。幸せです。ありがとう。神様。神様なんだ。みんなにじゃなかった。千鶴ちゃんも集まりますって。公言したからね。公言したからね。なんかしなきゃね。ありがとう。ありがとう。ありがとう。長崎からありがとう。あ、そんなことまで言っちゃいますけど。いや、でも九十九島もう一回行きたいから行きたいな。自分で自約しちゃった。甲斐先生、実行委員会入れてもらえなかったんだけど。そうだよね、甲斐先生。だってもうバレるからさ。私にサプライズが必要だ。新めぐさん、行きたいです。そういえば私の弟も今日誕生日です。すごい。すごいね。この近辺の人多いですよね。本当。昨日だった人も何人かいるし。竹下恵子も一緒。竹下恵子さん。竹下恵子さん。ひろいさん、私たちも幸せです。だって。ありがとうございます。ありがとうございます。いつもいっぱいの愛で。なんかさ、長いこと付き合ってくると、何になるでしょう、関係が。でも、毎年こうやってお祝いしてもらえるって本当幸せだよね。で、なんか、私はいつもね、祝ってもらうばっかりで、なんか、みんなにはお祝いはあんまりしてなかったから今日はケーキ買おうと思って。そうですよね。ハワイではよくあることなので、ハワイではそうなんだって。ハワイでは誕生日の人がクッキーとかいっぱい持ってきてみんなにあげるとかが多い。お祝いしてくれてありがとうなんだよね。で、ちょうどいいこと聞いたと思ってケーキ屋さんに駆け込んで、そこにあるケーキ全部くださいって言ってちょうど全部人数分ちょうどあって、ほんだらありがとうございます。ありがとうございます。3回言ってくれたね。全部売り切れたから。そう。だから6時閉店の5時ぐらいに行ったから全部売り切れた。全部くださいって。あら、還暦は100本のバラ。ラブユー。無理しないでね。無理しないでね。なんか涙出てくる。しょうちゃんありがとう。私ね。毎年年齢分のバラをいつもくれて、年齢かなと思ったら翔ちゃんがスタジオに来てからの年数やったりとかでもそれがぴったり年齢のになってるんだよね。で50本の赤いバラと今年は8本のピンクのバラが混ざってた。そのピンクが柔らかい色なの。そのピンクがそのしおちゃんがスタジオに来てからっていう年らしいんですけど、ちょうど国枝先生の8歳とも合ってくるんですね。なんかいい時間だね。楽しいですね。なんか3ヶ月寝込んでたけど皆さん見てくれて本当に感謝しかない。58人の皆さん本当に国枝先生をお祝いライブありがとうございます。もうなんかねやっとこうやって笑って
みんなに報告できる。そうですねその辛かった3ヶ月がやっとこう、もう淡々と言えるようになったし、ちょっとフラも踊れるようになったし、よかったな。よかったです。大災難の年。いい感じに抜いいけてく感じにるといいです抜けてくね。るといいね。でもなんかね、何が起こってもしょうがないって思えるようになったし、なんかいいことしかないんです。それが結局回り回って自分にいいことをもたらしてくれることだって思えるようになったらすごく楽になったから。そうですね。でもそこに気づけたのはすごい大きいなと思いますね。神様は自分たちにとっていいことしかしないっそうですねて、どこかで信じられるかどうかっていうことなんだろうなっていうのは思います。23日のことは言わなくていいですか？23日？そう。私、皆さんにお願いがあるんです。実は秋分の日。お誕生日の国江先生からのお願いです。9月23日秋分の日ですよね。で、15時50分かな。が、3時50分。お昼の。が、ちょうどなんか、秋分の真ん中。その季節がちょうど昼と夜とバッチリ真ん中になる日なんですけど、なんかインドのある人がその23日から以降のなんかこう世界が見えないって言うらしいんですよ。で、なんかその時にやっぱり全員で平和を願おうと。自分がどうとか。自分がいい、だからお金持ちになりたいとか、綺麗になりたいとか、なんか何かが欲しいとか、そういうエゴはちょっと捨てて、で、その瞬間だけ世界平和を願ってほしい。で、この3時50分ですか？ 3時50分。 23日、今月。で、この世界が良くなるようにって願ってほしい。そして、マザーアースが落ち着くようにと。マザーアースって地球のことですけどね。地球が落ち着くようにって、なんか意図するとか、願うとか、信じるとか、祈るとかっていうのは、たくさんのこう思いが重なって、必ずこう、母なる大地に届くそうなんですよね。フラしてる方ってこれ多分気づいてると思うんです。分かってると思うんですけど、だからその瞬間ちょっとみんなで願ってほしいなって思うんですよね。そうするとなんかマウイ島の火事とかいろんなこと今日もキラウェイ火山が噴火してなんかやっぱりこう地球は生きてるなっていうのがよくわかるんですよ。でやっぱり私たち人間がしでかしたことってこの地球にいっぱいやっちまったことが気づかないうちにしてしまってることも多いですよね。私たちって知らず知らずのうちにちょっと悪魔に願っちゃったりしてるんですよ。自分が良くなるためにお金持ちになりたいからであの人を妬んでみたりとかなんかこうちょっとだけ悪魔に悪いことじゃないけど悪魔に魂打ったりちょっとしてるんですよ。だからそういう気持ちをちょっと取り払って世界平和自分のことじゃなくて地球が全体的に調和が取れるようにって願ってもらえると嬉しいなと思います。大勢で祈るが大事みたいですよ。大勢で祈ると地球の波動がコロンと変わっていくらしいのでなんか信じるものは救われるじゃないけどなんかそういう思いがあるといいなと思ってみんながそういう思い。9月23日土曜日ですか？土曜日ですね。土曜日の3時50分にちょっと3時過ぎぐらいからちょっと世界平和って祈ると1分でいいです。ちょっと祈ってくれるともうその時間忘れちゃったら朝起きた時23日の朝起きた時でもいいです。世界平和って思っていただけるといいなっていうふうに思います。なんかそうだと地球がちょっとずつ変わっていくんじゃないかなって思うんですよね。フラを踊ってる人たちはみんなねそういうことは自然の調和とかいろんなことは感じてると思うので、この肉体を持って、この世界に生まれた以上この母なる大地と一緒に共に私たちは生活して生きていかないといけないので少しの思いを届けていただけると嬉しいなと思います。ということで1時間になりました。
間ですね、国井先生の誕生日も。本あ、当。 2時間弱か。あ、うん1時間半か。うん、ありがとうございます。今日も長々とお付き合いありありががとうごとうござざいましいましたた。素敵な誕生日になりました。本当に皆さんの皆さんのおかげでなんかいい夢が見れそうで、今日私の夢見た人はぜひコメントください。なんかね、よしも見てくれたので、よしもなんか何人か見てくれたので、はあ。どうしたの急に。はゆずっこさん、地球も世界のどこも不安なことが多く先のことを考えると暗くなります。23日お祈りします。ありがとうございありがとうございます。ます。すごく大事なことなのでね、私たちの意識が地球を変えます。そして私たちの祈りが地球に届きます。お祈りします。そうですか。ありがとうございます。お祈ります。それはすごい平和願います。ありがとうございます。はい、今日もお付き合い本当にありがとうございました。次は来月できたらいいね。来月の2週目の金曜曜日日にフォローよいライブします。できたらいいな。思いますまた見てくださいね。またお願いします。またお会いしましょう。あふい